ポポルブフ第19章太陽と月になった双子の兄弟。フンアフプーとイシバランケイはシバルワの住民たちに自分たちの名を明かしました。私たちの名前をよく聞いておけ。私たちはフンアフプーとイシバランケイだ。そして父たちの名はフンアフプーとウクフンアフプーだ。父たちはお前たちが殺したのだ。それを聞いてシバルワの住民たちは本当に怖くなりました。よいか、お前たちの血の位は引き下げる。お前たちは普通の人間とは口を聞くことも許されないのだ。こうしてシバルワの国は滅びたのです。フンアフプーとシバランケイの家のトウモロコシはどうなったでしょう。若者たちが焚き火に飛び込んで焼かれてしまったとき、トウモロコシは枯れてしまいました。それでイシムカネーとイシキックは大変悲しみました。けれど若者たちが生き返るとトウモロコシは再び芽を出しました。イシムカネーとイシキックは大喜びしてトウモロコシに家の中心と名付けて拝みました。このトウモロコシにイシムカネーは大地の生き草とも名付けています。フンアフプーとイシバランケイは球技場に行って殺されたフンアフプーとウクプフンアフプーのために祈りました。あなた方の霊を褒めたたえます。あなた方の名前はいつまでも忘れられることはありません。私たちはあなた方の受けた苦しみや死の仇を討ちました。若者たちはこう父たちに祈ると自分たちの使命を果たしたことに満足しました。そして天に昇っていきました。そして一人は太陽に、もう一人は月になったのです。それからシパクナーに殺された400人の若者たちも双子の兄弟のお供として空の星となったのです。